の後ろまでお下がりください。お下がりください。2番線に停車中の電車が京阪第一行きです。発車します。
2番線に停車中の電車は先発第1です。2番線から第1行きが発車します。2番線に先発第1行きが到着します。不要ですので、黄色い点字ブロックの一緒までお下がりください。2番線に停車中の電車が先発第1行きです。2番線から第1行きが発車します。